新曲、果物、水分を多く含んだ果物を多く食べられた方に捧げる一曲、聞いてください。新曲、そりゃ下痢気味になるよ。ワン、ツー、ワン、ツー、スリー、フォン、下痢気味になるよ。下痢気味になるよ。水分を多く含んだ果物を摂取すると、そりゃ下痢気味になるよ。そりゃ下痢気味になるよ。後悔しても、こうなるかなって思っていても、食べちゃってたした、話なんだけれども、取り返しはつきません。なぜならもうすでにあなたは、下痢気味だから、下痢気味だから、外出するときは、念のため、おポケットティッシュを、とりあえず、2袋、用意しておきましょう。あ、はい。